は改めて放送している大慶人さん、よろしくお願いします。はい、スチールパンという、ドラム缶から作られたもうこれを使った演奏をしているということです。はい、1曲目はね、ブラジルというサンバをねしました。はい、続きまして今度はね、さらばジャマイカというねカリブ海の、スチールパンが生まれたねの、曲です。さらばジャマイカ。
奏スチールオーケストラなんですけども、さっきねお話をしたり、放送1円のね、いろんなイベントとか、で出演させていただいております。で、教室の方もやっておりますので、東金でもね、中央コミュニティセンターの方でね、火曜日の、夜に、やってます。体験会もやってますので、ちょっと来週かな、来週と、その次について、にもやってますので、暴走スチールで検索していただくとすぐにね、ぜひスチールパン、興味持っていただいて、やってみたいという方、触ってみたいという方ね、体験会無料ですのでね、ぜひお越しください。では続きまして、今度ね、スチールパンというとね、この曲を、で知ってるという方が多いと思います。ディズニーのリトル・マーメイドの中から、アンダー・ザ・シーという曲をね、します。はい、ありがとうございました。ディズニーのリトル・マーメイドからアンダー・ザ・シーでした。はい、ではね、早いのでそろそろ最後の曲になってしまうんですけども、最後にね、スティービー・ワンダーの、これもね、耳なじみのある方多いと思うんですけども、イズント・シー・ラブリーというね、スティービー・ワンダーの曲を最後にお送りします。本日はどうもありがとうございました。